カレーの旅行チャンネル、こんにちは。お元気ですか？管理栄養士の丸尾和樹です。今回ですが、健康的な食生活何から始めるっていう話をしたいと思います。こちらもですね、オンラインサロンのメンバーさんからリクエストをいただいて動画を撮ることにいたしました。まあね、この体を喜ぶチャンネルの中でももう動画が多分200本以上あってですね、もうやれ添加物がどうのとか、やれ血糖値がどうとか、もう何がどう、あれがこれがって、まあ興味持ってね、たくさん見ていただいてる方がいらっしゃって本当にありがたいんですけども、たくさんなんかあれもダメ、良くない、これも良くない、これも気をつけなさい、これはこう、一体何から始めたらいいんですかね、もっと健康的に、体にいい食事とりたいけれども、もうやるべきことが多すぎて分かりませんと、優先順位を教えてくださいっていうリクエストをいただいたんですね。ですので今回は何から始めますかっていうことを僕なりに考えまして、ベスト3、まずこの3つから始めてみませんかっていう、この3つをお伝えしていきたいと思います。よろしくお願いいたします。さあ、それでは早速参りましょう。まず1つ目、これからぜひ始めてほしいなというものが、エンプティーカロリー食品を取らないというものです。エンプティーカロリーとは何ぞやということなんですが、まあ、エンプティーは空っぽのという意味ですね。カロリー。で、これカロリーが空っぽというわけではなくて、カロリーはあるんだけれども、他の栄養素、例えばビタミンだとか、ミネラル、食物繊維っていったものが空っぽですよ。つまりカロリーだけあって栄養価が低い商品、食品のことを、エンプティーカロリー、と言います。そういったエンプティーカロリーの食品を取らないようにしましょうっていうことですね。じゃあどういったものかっていうと、まあ、分かりやすいのにいくと菓子パンね、菓子パン、前ファスティングの動画の時ね、僕メロンパン、ま、以前は週3で食べてましたなんていうお話をしましたけども、メロンパンってね、あれすんごいカロリー高いんですよ。あれ1個でね、500キロカロリーとか、ものによっては600キロカロリーとかね、タニタ食堂なの食堂の定食よりも高カロリーみたいなね。だからカロリーだけは一丁前なんですよ。ただ中を見るともうビタミンとかミネラルとか食物繊維とか、こういった健康のためには欠かせない。かつ今不足している栄養素が非常に少ないんです。ねえ、だこういった菓子パンはなるべく取らない。で、甘いものですね。やっぱりこう、甘い、まあ、ビスケットだとか、クッキーだとか、ケーキだとかってものも結構カロリーは高いね。砂糖も油も入ってますから。そういったもの。でも、栄養価は低いですよって感じですね。あと、清涼飲料水。まあ、いわゆるジュース。ね、炭酸のジュースもありますし、もう最近ね、水のふりして、砂糖じゃないけど、まあ、糖質が入ってるみたいなものもありますからね。お水かと、ね、レモン風のお水かと思いきや、もうジュースじゃん、これ、みたいな。水のふりしてるんじゃないよ、みたいなものもね、あったりだとか。結構ね、缶コーヒーとか、あと、ペットボトルの紅茶なんかも、甘いやつはね、かなりカロリーありますので、ぜひ気をつけてください。あと、FF って書いてあるのは、これ、ファーストフードですね。ちょっと紙面の関係上、この FF というふうに略しましたけども、ファーストフードね、ハンバーガーだとか、まあ、ああいったものっていうのも、やっぱりカロリーは高いけれども、栄養価は低い。ね、お腹は膨れるけれども、その栄養素は全然満たされないっていう状態になってしまいます。で、そうなると、ビタミン、ミネラルが足りない、代謝がうまく回っていかないっていうのと、代謝の低下ですね。老化につながったりだとか、なんかすごく疲れやすくなったりだとか、朝起きられないとかですね。あと、血糖値がこう乱高下する。甘いものなんか特にそうです。いきなりね、その精製した砂糖、糖質をガーンと取ってしまうと、血糖値ガーンと上がりますよね。で、その後、インスリンが出て、ドバッとこう、また下がるっていう、すごいね、ホルモンのアンバランスさも生みますし、精神状態も不安定になります。こういったもの。あとは中毒性があるってことですね。こういったエンプティーカロリーのものをね、菓子パン、甘いもの、清涼飲料水、ファーストフード、中毒性ありますよね。なかなかやめられないっていう方、ぜひね、まずこれを取らないってところから始められてみてはいかがでしょうか。さあ、では怒涛のごとく次2番目に行きたいと思います。2番目はこちら、ドン。和ご飯中心にしましょうというものでございます。この和ご飯という考え方はですね、まあ僕が個人的に提唱しているものなんですが、わかりやすく言うと日本の伝統食、この伝統食を基本にした食事になってきます。はい。で、なぜ、ま、伝統食がいいかっていうと、もう一言でね、最もエビデンスが高い食事になるんですよ。ね、その、今、いろんなね、こういうものがいいとか、こういう食べ物がいい、こういう食べ方がいい、こういうものを控えた方がいい、いろんな研究進んでね、出てきてはいます。それはまあもちろんエビデンスもあるわけなんですが、とはいえ、そのエビデンスの歴史がものすごく短いですよね。一つの研究で A という事実が分かったからといって、それが絶対に正しいとは限らないわけです。
ね、それこそ昔はなんか油を取るななんて言われていましたけども、最近は油は質が大事とかね、言うこと変わってんじゃんみたいな。食物繊維だって昔は食べ物のカスだと価値がないと思われていたのに、今食物繊維取りましょうってサプリメントなんてあったりしますよね。常識は覆るわけです。でもこの和ご飯、伝統食っていうのはもう日本人がこの地この場所で何百年一千年もっとですね、長い間かけてこの土地気候風土で取れるものでずっとこうやってきて今の日本食っていうものがあるわけですね。なのでそれをぜひ基本にしていただきたい。そして健康に深く関連するこの腸内細菌ね、腸内細菌に関する動画も以前上げましたけども、腸内細菌もこの伝統食ですね、その食事が決定づけているってことも分かっているわけです。最もエビデンスが高い食事、日本食の特徴ですね。まあ、この辺はかなりざっくり書きましたけども、お米しっかり食べる、ね、出汁を引く、発酵食品をちゃんと取る、肉よりも大豆、魚っていうタンパク質を取りましょう。孫は優しいっていうね、食事法があります。これも過去動画で上げましたので、ここでは詳しく触れませんけども、そういったもの。まあ、この和ご飯っていう詳しい考え方に関してはね、手前味噌になりますけども、僕が出版させていただいている本に詳しく書いてありますので、詳細欄ね、ぜひご確認いただければと思います。まあ、そういった日本の伝統食を基本にする。そしてお肉、乳製品、小麦、油っていうものはなるべく控える。ね、全くゼロにする必要はないと思います。もちろん体調によってはもう小麦を控えるとかね、乳製品控えるっていう方もいらっしゃるかと思いますが、まあゼロにね、しなくてもいいんですが、やっぱり取り過ぎの傾向にありますので、大体の方はね、ここ控えて、もっと伝統食の中心的なね、食事にしていきましょうというところが二つ目になります。割とこれ簡単でしょ？もう簡単なところから選びました。農薬はいいの？とか、添加物はいいの？って思われたかもしれませんけど、まずはね、この基本的なところからやっていってほしいんですよ。ね、逆に言うと、もうなんか食品は全部オーガニックですとか、全部無添加ですとか、ビーガンですって言ったとしても、ね、ビーガンのお菓子でもめちゃくちゃ砂糖とか油入ってるものありますからね。そういったものもありますし、やっぱりね、この、ご飯全く食べないとかね、そういう発酵食品取らないとか、肉ばっか食べてるとか、もうそうなると添加物とか農薬とかもうそんな効果吹っ飛ぶぐらいですね、なってしまいますので、まずはこの1番2番しっかりしていただきたいと思います。これが基本。で、これができた上でというのが3つ目なんですね。このね、農薬だとか添加物って今言ってますけども、いわゆるそういった余計なものを排除していきましょうっていう、その一歩としてまずやっていただきたいことが、調味料を変えませんかっていう提案なんですよ。調味料を本物にする。ね、日本の調味料というと、サシスセソ、砂糖、塩、お酢、味噌、醤油ですね。はい。あ、醤油味噌ですね。逆になりましたけども、このサシスセソって基本の調味料、そして油。こういった日々使うものを本物にする。本物っていうのは、つまり、伝統的な製法で作られて、ちゃんとした原材料を使われて、そして添加物を使っていない、余計なものを使っていないもの、本物に変えませんか？このサシスセソの調味料の選び方、そして油の選び方も過去動画にしておりますので、ぜひそちらご覧ください。詳しい方法はそちらを見ていただければと思います。このね、調味料を本物にするとね、効果絶大なんですよ。もちろん野菜オーガニックにするとか、なんでしょうね、そういったものもいいんですけど、でもオーガニック野菜だったら売ってないですよね、まだまだ日本では。で、やっぱちょっと値段も、ね、貼ってしまったりだとか、なかなかこう、手が出ないわっていう方、まずは調味料から行きましょう。本物の調味料、美味しいです。もう何より美味しい。これをまずぜひ実感していただきたい。毎日使うものですので、本物の調味料にすれば味覚も整ってきます。そうすると外食での食品の選び方だとか、なんか普段すごく食べて、買い食いとかして甘いもの食べてたっていう方が、それがね、こう治ったりだとかね。しますので、味覚が整う。あと、経済的。調味料。もちろんね、本物の調味料って高いですよ。そんななんかペットボトルの醤油ね、こんなドカンって大きくて1キュッパなんてそんなないんですけど、それが異常なんですよ。ね、安すぎる。で、確かに値は数百円高いかもしれない。でも考えてみてください。1回に使う醤油の量いくらですかっていう話なんです。ね、大さじ1入れる、大さじ2入れる、果たしてこれ本物に変えたところで一体何円の違いがあるんですか？数十円もないかもしれない。数円の違いかもしれないってことなんです。ね、それぐらい経済的。あとは通販で買いやすいです。
なかなかね、オーガニック野菜毎回通販宅配でって結構大変かもしれませんけども、醤油だったらでかいのね、まああんま大きすぎるとあれですけども、もう通販で重いですしね、結構みりんとか、醤油とかってね、そういう砂糖とかもね、そういったものを通販で探して、お近くにいいお店がないわっていう方も通販で探していいものを送ってもらう。そうするとすごくね、手軽に本物に変えることができます。でね、この調味料を変えるといいのはね、ここが入り口になるっていうことなんです。これね、ほんと騙されたと思ってやってほしいんですけど、調味料を本物に変えるだけでね、いろんなね、効果があるんですよ。波及効果があるんです。味覚が変わってきて、あ、調味料ってこんな違うんだ、本物って。じゃあなんで偽物って一体どうやって作ってんのとか、原材料どうなってんの、そもそも醤油ってどうやって作ってんの、これも動画にあげましたけどね。そういったいろんなことにこう興味が湧いてくる。関心が湧いてくる。じゃあ野菜ってどうなの、野菜って誰がどんな風にして作ってるの、農薬って何なの、遺伝子組み換えはっていう風にいろんなことにこう関心が向いてくる。それは実感できるからなんですね。違いを実感できるから。この調味料を本物にすることは全ての入り口になってきますので、まずはここから始めていただければと思います。ということでね、今回は、健康的な食生活何から始めるということで3つお話しさせていただきました。ぜひね、この順番でまずやっていってみてください。あー、ちょっと最近甘いものとか菓子パンとか、あ、確かにジュースも飲んでたなと、ファーストフードも週2ぐらいで行ってるなっていう方は、まずそれを減らしてみてくださいね。できる限りで、いきなりゼロにすると続きませんので、できる限り今自分ができる範囲から始めてみてもらえたらと思います。そして和ご飯中心にする、あ、ちょっとお米すごい控えてたなっていう方は、ちゃんとお米を食べるね、だしパックでもいいですね。最悪だしパックでもいいので、顆粒だしではなくてだしを引いてみる。発酵食品ね、味噌とかぬか漬けだとか納豆とか、そういったものを取ってみよう。甘酒も飲んでみようかなね。肉たくさん食べてた、肉とか乳製品、油、小麦全部大好きっていう方は、少し今よりも大豆とか魚の頻度、肉を1日食べない、ノーミートデーを作ってみる。そんなところでいいと思います。そしてそこまでできたら次は調味料。ここまでね、ぜひ行ってほしい。調味料を本物に変えると本当に毎日の食卓が楽しくなります。ね、本当にいいことずくめ。ですので、ぜひね、お試しいただければと思います。ということで、今回の動画は以上になります。楽しんでいただけた方は、ぜひ、いいね、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。オンラインサロンも、参加者募集しております。ぜひ一緒に楽しく食について学んでいきましょう。ではまた、次の動画でお会いしましょう。さよなら、ごきげんよう。